山田裕也と言います。よろしくお願いします。僕はまだ大学生で今4年生なんですけど、今からこのセミナーに参加して、私が感じたことのプレゼンテーションを始めます。こういう機会というか学読とかにいろいろ通って勉強させてもらってるんですけど、やっぱり喋る力とかプレゼンテーション能力っていうのを必要かなと思いまして、こういう場に参加させていただきました。そうですね、以上です。まずこのセミナーに参加して感じたことは3つあります。その2つ目なんですけど、実際に聞くのと実際にやるのでは全然違うなと思って意識してそういうのを変えていきたいかなと思います。これで私のプレゼンテーションは終わります。ありがとうございました。